この音も日本語にも英語にもありません。口をやや広めに開けて、えを発音し、そのまま唇を丸めるとこの音になります。え、う、え、う。では最初にえを発音し、次に唇を丸めてうを発音してみましょう。唇を丸めた時に舌が後ろへ下がらないよう気をつけてください。え、う、え、う、え、う。今度は最初にえを含む単語を、次にうを含む単語を発音してみましょう。え、うふ、え、うふ、べ、ぶふ、べ、ぶふ、ぷれ、ぷろぶ、ぷれ、Pleuve. Sel, sol. Sel, sol. 今度は e を含む単語を発音してみましょう。Neuf. Neuf. Peuple. Peuple. Meuble.Meuble. Fleuve. Fleuve.